もうここかい？こっちかな？あ、あ、いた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 。本当に来たんだ。ああ、来たよ。ごめん、まさか本当に来ると思ってなかったから。はい。お腹減ってる？じゃあおやつを用意するね。ああ、ありがとう。ゴーストサンドイッチ？たぶん食べる。まあ、ヨモツヘグイかと一瞬思ったが、まあ、もうここ来てアイスクリームとか食ってるしな。食べてみるか。うん。ああ、なるほど。ダメか。しょうがない。床に寝転がるとゴミみたいな気分になれるよ。ネガティブモンスターじゃねえかよ。うちの実家ではみんないつもそうするの。君も一緒にやる？え、やめとく。あ、どこ行っちゃった？どっか行っちゃったよ。不気味な古い手はほとんどボタンがすり減っている。チャンネル変えボタンなきゃ新品同然。ブラザーで音楽共有サイトのページが開かれている。うん。クモの巣。スイーツ、あ、懐かしい即売会のチラシだ。あ、でもダメか。いつかのクモのね、食い物が買えるかと思ったけど。俺は ?CD、グロスマスソング。再生するか。うん。怖い。ブルブルウェーブにしようかな。あ、怖い。うん。ブルブルチューンにしよう。うん。うん。家主にないのに何言ったの？俺、帰る。あ、いた。もう。あ、名曲だね。最近こういうの少なくなったよね。うん。それはテレビだよ。それで面白い番組を見るよ。時々ね。ブルブルウェーブ流してみる？この絶妙なアンビエンス、全身がゾワゾワってなるよね。これは？グロスマスソング。ああ、この曲ね。歌詞覚えたらまだ一緒に歌っちゃうよ。覚えてねえじゃねえか、歌詞。うん、お邪魔しました。隣は、彼女の家かな？ちょっとこの音楽リセットしたいな。リセットできないよ。この音楽ずっと流れ続けんの？ずっと流れんのこれ。え、この音楽何？そうだよね。そうなるよね。ここまで関係していくんだね。わかんないけど、ちょっと怖いな。シャイレンの歌声、あー、ひどいことよね。シャイレンができたらどうすんだよ、これ。歌っちゃうんじゃない？シャイレン一緒に。ね。そんなことない。彼女はこんなに怖くないよ。怖いならなんでウィンクしてるの？怖いねのサインさ。だよな、この曲リズムが汚すぎる。ウォッシャー、待って、置いてかないで。僕もあなたはちょっと怖いって言われるから、これはその罰？お願い止めて、もう怖いって言われるの頑張るから、うわぁ、終わりました。モンスター撃退用ソングじゃねえかよ。いいね。それ以外の曲流してみようかな。ブルブルウェーブ流してみる？よしよし。モンスターの反応も変わるかもしれない。ちょっと面白いですね、これね。ここは？あ、鍵かかってる。あ、音楽変わっちゃった。ここは何？片隅に牧場？お、なんか気まずい、今仕事中な。え、仕事？ブルーク家の、あ、そうだ、ナプタスブルークだ、この子。そうだ、そうだ、そうだ。カツミ牧場ようこそ。まあ、見ての通り、従業員は自分しかいないんだけどね。前結構繁盛してたんだけど、お得意さんがある日パタッと来なくなっちゃって、今じゃ月に1回、キムクジャの人が来るだけ。俺は？カタツムリだ。なぜだろう。どんな味がするのか気になってしまう。まあ、これよくあるカタツムリだよな。これよくないカタツムリだな。でんでん虫、君はこれから長い旅をすることになるだろう。でんでん虫虫、遠く地平線の彼方まで。でんでん虫虫、天狗ならいつも近距離にいなさい。人生の教訓を教えてくれるカタツムリだな。これナメクジじゃねえ、カタツムリっつうか。お札を数えている。うん、ベトベトになりそうだ。別荘が欲しいとずいぶん前から考えていてね。うん。ここ家なんだ。また牧場だもんな。もう一回話してみるか。悪いけど仕事中だから上司に怒られちゃう。上司いるの？あ、そう。あ、こっちか。で、こっちは？ここはなんだい？あ、カタツムリレースじゃん、これ。サンダースネイル。うん、カタツムリレースじゃないの。チェッカーがあるけど。うん。糸になったら君の勝ち。一回じゅ、ちょっと待って、俺金。あ、金あるわ。やろうかな、じゃあ。うん。勝つカタツムリをかけちゃいけないんだね。黄色しかかけられないんだ。一回やってみようか。スタートしたら丸。あー、わかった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 。よし、いいぞ。
遅えめちゃくちゃ遅え遅えめっちゃ連打してたから俺。ああ、おいおいおい、カタツムリくん、カタツムリくんか、か、おい、なんだよこれ。え、応援しすぎた。なーにそれ彼女。そっか。どうすればよかった。じゃあ適度に応援すればよかったな。もう帰ろうじゃあ、うん。どうすればいいんだろうじゃあ。何度も家族応援してね。はい、わかりました。よし、やるぞ。あ、いいじゃん。あ、なるほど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 。オッケー、これでいいやん。あー、なるほど、なるほど、なるほど。もうこうなっちゃうとダメなんだ。萎縮しちゃうんだ、カタツムリが。あー、あー、もう殻にこもっちゃってんね。あー、なるほど、なるほど、なるほど。なるほど、よくわかった。連打するだけじゃないんですね。うん。なるほど、なるほど、なるほど。わかった、わかった、わかった。じゃ、もう一回やろう。金ドブな感じだけど、まあ、いいでしょ、30円ぐらい。ピッピッピッと押していけばいいんだ。もうなんか遅れとってるけど大丈夫？頑張れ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 。もうプレッシャーに感じてそう。応援しない方がいいんじゃないこれ。遅っ。頑張れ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 。ちょっとポテンシャルが違うって。赤と青のカタツムリと比べて。ああ、もうダメだ。どうすればいいんだ。まあ、あれかな、もうほっといた方がいいかなこれ。うん、はいはい。丸押しちゃいけないのかな。おー、もう遅いんだよね。だって応援してる瞬間が止まっちゃうんだもんね。もう一回押してみる。止まっちゃうんだもんな。しっかりしてるみたい。彼女はベスト使う力を及ばなかったんだね。残念だね。うん、金返せ。じゃあ応援しない感じにしよう。応援しないで、あのラストまで見守る。うん、あえて押さない。プレッシャーを与えない感じ。声で応援する。頑張れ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 。大丈夫大丈夫、まだ序盤1回の表ぐらい。大丈夫大丈夫大丈夫、まだ点差2点ぐらいだ。大丈夫、返せるぞ。いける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 。頑張って頑張って。あのカタツムリなんかあれだな、あの黄色いカタツムリなんか顔がちょっと黒いですね。うん、頑張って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 。もう遅れてんだよねこれ。いや、これはもう、ああでも使う、いや、まあ、赤のカタツムリ早いもんな。いや頑張って。でもまあちょっとこう応援したくなっちゃうな。ちょっと、ま、あえて俺は応援しないで見守る。その子の力にかける。ダメでした。あー、残念だね。うん、やべえよ、50円取られたよ。めっちゃ金取られたよ。どうすればいいんだろうな。うん、いいや、また今度来よう。うん、カタツムリレースの極意をがつかめなかった。じゃあどうしよう、一回セーブしようかな。うん、よし、じゃあ一回チェーンします。はい、こんばんは。じゃあ、続いてやっていきましょうか。まずですね、BGM をね、この、ブルブルウェーブに変えて、適当エンカウントした時どうなるかっていうのをちょっと試していきたいですね。うん、ここ。どうもね、ここのエリアまではね、BGM がね、継続、効果があるみたいなんで、この下のゴミ処理場、ゴミ捨て場
あの川の方に行っちゃうと BGM が切れちゃって普通の BGM になっちゃったんで、ちょっとここでね適当にエンカウントしながらちょっと粘ってみたいと思いますよ。あんまりエンカウント率も高くないですよね、このゲームね。まあ、レベル上げが、そんなメインのゲームというか、やっぱり戦闘で強くなることが主眼のゲームではないからかもしれないですね。ね。戦わなくてもいいんだしね。てか、倒さなくてもいいんだしね。出てこないな。あれかな、この BGM がトヘロス的な効果を持ってるのかな。それとも、BGM を変えた状態でのエンカウントは1回だけで どの曲でもいずれもなく、うわこの BGM 怖キモとか言ってあのどの BGM かけてもあの前見たイベントが起きてモンスターが出てこなくなっちゃうかもしれないですね。来ないな。呼んでみるか。アンダーテール面白い、モンスターも面白い、みんな個性的で話せばわかる奴らばかり、話せばわかるということは戦わなくてもいいんだよ。アンダーテールはその辺がとっても面白くいいゲームだから、みんなやってみて、アンダーテールぜひやって。出てこない出てこないね決して俺の歌詞がクソだとか、そう音程がクソだとか、そういう感じじゃないと思うんですけどね。うん、さっき結構早めに出てきたもんね、あのサンタクロースの BGM 流した時ね。ね、サンタじゃないと出てこないのかな。うん、あ、そう、グロスマスソング、これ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 にしますか。うん、ちょっとこれで、あの、3周して出てこなかったらもう、あの、一回こっきりのイベントだったんだなっていう感じで納得しましょうか。これもなんか、一回聞くと耳に残っちゃう、不気味な耳障りのあるフレーズ、なんか、曲調ですよね。あの、クリスマスにこんなさ、あの、音楽流れでサンタ来たら嫌だよね。みんな泣くよ。ベッド開いて、あの、もう寝たふりするわ。まあ、正しいんだけどさ、サンタとしてはありがたいけど、その方が。出てこないですね。うん。まあ、じゃあ先進みましょうか。でこの手にひよこにちょっとせっかくだから一回乗ってみたいんだよね。うん、向こう岸運んでくれて、まあ、ちゃんと向こう岸からもこっち側に連れてきてくれるんだよねっていう、そこ込み込みで頼むよ。お願いしてみようか。うん、おそういう感じ。パワーあんねこのアヒル。あ、やばい、落ちそう、落ちそうちょっとでも動かしたら落ちそう。これちょっと十字機動かしてみようかな。あ、大丈夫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 でした、よかった。おぉ、ちっちゃい体似合わず、チョコブみたいなパワフルさ持ってるな。ちゃんとここで待ってくれるのね。せっかくだから戻りますか。サンズ行ったよな、確かここ。会話ないとこ変わってないかな。おっす。おいらの望遠鏡ビジネス始め、あ、同じですね。うん。いや。いえ。せっかくだからナイスクリーム買う？ね、ナイスクリーム買ってさ、パッキン。あの穴開きカードをさ、もらおうよ。落とし物、もういい、いい機会なんで入れちゃおう。パンチカード、あーどうしようかな。バービーク、ナイスクリーム入れちゃうもん。もう、ボックスいっぱいじゃん。入んねえし、もう。ボックスもうちょっと量欲しいよな。うん。で、ナイスクリーム買うでしょ？うん。買いました。で、箱からカードを取るでしょ？うん。取りました。で、パンチカードを3つ持った状態でまた話しかけに行きますか。あ、でもこれであれじゃん、あのパンチカード分の空きが作れるじゃんね。 OK、 おい、3つ持ってきたよ。こんなことする人あんまいないと思うけどねお、パンチカードが3枚溜まったね。ナイスクリームと交換するかい。ただだよ。まあ普通に交換して終わりですね。あ、3枚私ナイスクリーム1つ手に入れた。あ、終わりだ。うん、じゃあ、アヒルちゃん返しておくれ。向こう行く、向こう行く。うん、お願いします。
これ何回かに1回の割合でさ、あの失敗しちゃうとかないかな。あとかいきなりああいうあってさ、あのテキストが現れてボチャーンっつってで全然知らないところに行っちゃうのもう完全に確率なのありそうだよなこのゲームね。よし、じゃあアンダイの家の方行く前にこの右の方行ってみたいんで、こっち行きましょう。ここここここ、これ一元ボックスだよね。こっち側は、うわ何ここ、あーちょっと先進んじゃうこれ。あ、先進んじゃうなこれ。ちょっとアンダイの家の方行こうかな、やっぱり先にね。これ下は、あ、ここはなんだ、あ、行き止まりだ。うん、何かのイベントで来るのかな。で、この奥は、うわーびっくりした、そこの若いのガーケばかりじゃ買っていかんかねマジで天空の城ラピュタのあの飛行石割ったところの洞窟みたいなとこじゃんこれちょっとロトの紋章みたいなのあるし、うん、ガラクタバジャー買っていかんかね、うん、じゃあ話しましょうか。話す、あなた誰。わしはもう全部長生きしてきた、ちょっと長生きすぎたかもしれん、うん、亀のモンスターかな。まあでも亀のモンスターだからね、相当長生きするでしょうね。あ、でもまあジジイだからもう900年ぐらい生きた、あと100年って感じかな寿命が。うん、まあ歴史の研究には都合がいいが、何しろほとんどこの目見てきたんじゃからな。じゃあ戦争も知ってるのかな。あ、もう一回同じの聞いちゃった。人間とモンスターの戦争も知ってるんじゃないこのじいさん。紋章、あ、あんないろいろ聞ける。紋章について教えて。お前さん、あれが何だか知らんのか。あ、左奥のやつ、何あれ、勇者の紋章。まったく近頃じゃそんなこの学校に習わんのかね。デルタルーン、横文字だったあ、この王国の紋章なんだ。へー、おー、なるほどなるほど、デルタルーン。あ、あれか。あ、でも デルタってどこがデルタなんだ、下の三角形。我々モンスターの王国のな。あはは、うん、へえー。フワリン王のね、あ、フワリンっていうんだ王様ね、ドリーマーじゃなくて フワリンっていうのね。フワリン王のネーミングセンス、うん、紋章の、あ、ニューって出てる。お、すごいすごいすごい、いいじゃん。紋章の意味聞いてみる。あの紋章は歴史の記録が始まる前からあったものだ。もともとどんな意味が込められているかよくわからん。唯一わかってるのは3つの三角形は地下に住む我々、我々も、あの三角形は我々モンスターを表し、その上の羽の生えた辺はまさか人間を表している。それ以外は何かを表す、人間でもないということね。うん、下はモンスターだけど上はわからんと。うん、モンスターかもしれないし人間かもしれないと、そういうことか。羽付きの絵は予言に語られる天使じゃという説が有力じゃがの。エンジェルね。うん。お、予言についてニュー。ああ、あの予言のことか。地上を見し天使が舞い降り、我らを解き放たんという伝説じゃよ。地上を見し天使。地上を見た天使が、あの、地下に舞い降りてきて解き放つってこと？そう言われてちょっと、あの、このアンダーゼの主人公、しおちゃんちょっと、あれそういえばあの落ちてきたなみたいな自意識過剰に天使になれんじゃねみたいな感じも解き放つっていうのがね、地上に解き放つのか、地底の世界のどこかに解き放つのか、はたまた魂を解き放つのか、いろいろ意味あるよね、解き放つについては、対してはね。うん、どう解き放つのかが気になりますね。じゃあ最近は物騒な解釈をする連中も多くてな、あの翼についた縁は死の天使、死の天使破壊をもたらすものが我らをこの世から解き放つ、俺がさっきちょっと可能性の一つ挙げたことですね。魂を解き放つってことか。なるほどね、うん、地上から降りてきた悪魔しおちゃんがモンスターを根こそぎこの世から解き放つとか、そういうこと。まあ、確かにね、物理でね、殴ればね、モンスター倒せますからね。うん。ここまで話し合いできてるけど。どっちもできるね。人間ってすごい強いんだもんね、だってね。ね。あの、モンスターが束になってかかっても人間 の魂には勝てんって書いてあったからさ。だから、俺ってさ、だから相当強い存在ってことですよね。アンダイも追いそれと手出せないのはそういうことかもしんないね。怖くてちょっと、あの、遠くからチクチク攻撃する、のことしか今できないみたいな、直接対決するのはちょっと怖えなみたいな感じなんで、なかなか直接戦闘にならないって、そんな感じ。
うん、まあ俺なりの解釈。わしがあの丸い印を見て思うのは、なかなか洒落たデザインじゃということだけじゃな。わはは。うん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 。で、予言はもうこれ聞いたよね。うん。まだ、ああ、いや、これはいいや。嫌なこと、お前さん若いんだから、まだ見えるじゃん。自分で本を読むんじゃな。わはは。同じ話は。ダメだった。ちゃんとね、スキップせずに聞いとけっていう話ですね。うん。王様について。ふわりんおかね、お気楽で気のいい男じゃ。あ、男性なんですね。うん。この国あちこち旅してからそのうち出くわせたら、王はあちこち訪問して民と話すのが好きなんちゃう。いい王様じゃねえかよ。あ、なんでわしがドリーマーのやつをフワリンと、あ、やっぱりそうだよね。だからドイツ人物か。ドリーマーのやつをフワリンと呼ぶかじゃと、これがまた傑作でな。はて、なんでじゃったかな。まあ、忘れるぐらい、さまつなことなんでしょうね。まあ、しばらく経つからまた来て、マジか。こう言われるとな、ちょっと戻ってきたかなりますよね。ちょっと覚えとくか。ね。アンダインについて、これがちょっと今んとこ、目下一番知りたい情報かな。アンダインかね、確かにあの子はここらじゃちょっとしたヒーローじゃな。不屈の精神と決意一つでロイヤルガードのトップに上り詰めた。そういえば、ついさっき、ここへ来てお前さんによく似たやつ探していると言うておった。くれぐれも気をつけることじゃな。ついでにアイテムでも買うと命になるかもしれんぞ。わはは、ああ、しっかりしてんな。じゃあ買いますか。売れんの、おっちゃん。はっ、ガラクタ処分しとるのに、なんでまた増やさんといかんのじゃ。ま、テミムラならもの、ああそうなの、ああ丈夫な手袋捨てなきゃよかったじゃん。テミムラってこの東にある村かな、確か。なんか、なんか標識に書いてありましたよね。どこじゃったかの。じゃあ買いますか。富士リンゴ、普通のリンゴ、ああ富士ってことね。びちゃびちゃ、ああ双剣びちゃみたいな感じかな。曇った目が、ああもう、あれ無敵時間延長、へえ。無敵時間延長。ああ、あれか。あの、食らった時の無敵時間ってことか。破れたのと、ああ、武器ね。ああ。びちゃびちゃ欲しい。でも金、でんでん、いずれも買えねえ。おちょっと、このびちゃびちゃ、3円負けて。お願い !3 円負けて。金が足りんようじゃない。ドライ。ドライですね。まあ、研究のために必要なのかな、お金がね。じゃあまたね。ごめんね、冷やかしで。うん。あ、でもここにある。あ、売れねえんだ。ダメだ。これ棒切れとかおもちゃナイフとか売れますよね。丈夫な手袋とかね。テミ村に行けば。よし。うん。そうだよね。はてな、あ、でも東って書いてないわ、テミ村。ああ、どこに行けばいいんだ。東はホットランドって書いてあるわ。東行ってみる？もう行っちゃう？ちょっと進んでみる？アンダインいるかもしんないけど。でもアンダインの家行きたいよな、先に。先にアンダイの家行きたい感じ。ちょっとこっち広いからさ。これ読んでから戻ろうかな。じゃあ。カンプなきまで打ち直された我々は狙い死にされることを恐れ人間たちに降伏した。うんうんうん。そして強大な力を持つ7人の人間の魔術師がその魔力で我々を知性の世界に封印した。ほー。その時に張られたバリアが今もあるってことか。封印の中に入ることは大切。しかし外に出ることができるのは強く魂を持つ者のみ。うん。この封印を破る方法はただ一つ。7人の人間の魂に匹敵する強大な力で撃てば、バリアは崩壊する。なるほど。うん。まあ人間を集めている理由がわかりますね。アンダイも欲しがるわけだ。よし。じゃあ、アンダイの家行くか。まずね。もう、15円あるから、ちょっと、カタツムリレースしてから、ここで全部金溶かしてから行こう。オッケー。うん、はい。遊びましょう。これよくわかんないんだよね。びっくりマーク出たら押しちゃいけないってことなのかな。はい。はい。これどうすればいいんだろう、これ。いや、放置してんだけど、今。でも、これ負けちゃうよな。で、丸押してもね、ダメなんだよね。丸押したら片付け止まっちゃうんで。あ、ダメだ、ダメだ。これ止まっちゃうんだよね。どうすればいいんじゃね、これね。あー、ダメだ。この前で3着じゃん。3着だ、これ。あー、ダメだな。あ、ダメだ。まあ、わからん。わかんないけど、なんか最初よりは、いいね。うん。
一番いい結果だったかもしれない。まあいいや、また金が貯まったらまたやります。うん、よし、じゃあ左上行こう。アンダイの家とやらが、うわぁ、思いっきりアンダイの家っぽいわ。うん、人いるのかな。あ、なんだよ、ああ今度最初から喋るタイプだ。これも仕事なんだよ。アンダイもこれで練習してるんだな。なるほどね。仕事なら何も言えねえよ。あ、やべ、よかった、ノックするやつがあるかいって話だよね。誰もいないんだ。うん、いないわ。しょうがない、じゃあ右行くしかないですね、これは。一回セーブしよう。うん、よし、オッケー。